トンガでっきょんな、どもども、中年ゲーマーよろさんです。11時から長時間メンテが、スタート。終了時刻が17時を、予定と書かれていたので、だいたい16時頃に覗いてみればいいかとのんびり構えていたのですが、14時に終わってたみたいですな。運営さん、早くメンテ終わるのはグッジョブなんですけど、早すぎやおまへんか、完全に油断してましたわ。というわけで、メンテがサクッと明けまして、3周年記念キャンペーン第2弾の続報が来ておりましたので、早速確認していこうじょのいこ。まずは本日からのキャンペーン。本日は魔界闘士サガの発売日ということで、サガ31周年記念ログインボーナスが開催。開催期間は1月1日4時まで、13日は時空の覇者、14日は秘宝伝説の発売日でしたが何もなかったので、GB サガ関係のキャンペーンはスルーなのかと不安でしたが、しっかり一戦ジュエルをプレゼントしてくれました。これは大変嬉しゅうございます。運営さんどうもありがとうございます。すべては31年前の今日から始まったんですね。そしてヒーローの野望じゃない方のサガスカも本日発売日ということで、こちらのログインボーナスも同時に開催とのこと。開催期間はこちらも1月1日4時まで。こちらではウルピナ、エリザベート、アーサー、エリゼド、バッハシンの専用ゴルピをプレゼント。あ、いや、もっとジュエルよこせとは言いませんが、こないだのロマサガ2の発売日記念もそんな感じだったので、今後の発売日記念キャンペーンは、やっぱりこんな感じでいくんですかね。よく見たら上のログボは GB サガシリーズの発売日記念じゃなくて、サガ31周年のログインボーナスだったんですな。今後の発売日記念キャンペーンは専用ゴルピを配ることにします。という運営さんからのメッセージですな。そして本日のメンテナンス後から裏道場クリア後の報酬量がアップとのこと。はい、ちゃんとお知らせは読んでたはずなんですけどね。すっかり忘れて朝に消化しちゃいましたよ。まあやっちまったもんはしゃあないですが、習慣って怖いですな。まだ消化してない方はお忘れなきように。強者の称号2の段の交換上限も増やしてくれたらいいのにと思ったのは、内緒。というのが本日開催のキャンペーンについて、そしてここからは明日16日から開催のキャンペーン、ロマンシングサガ2021オンラインツアー開催記念ログインボーナス開催、オンラインでロマンシングサガ2021のツアーを楽しむことができるみたいですな。なんのこっちゃよくわかりませんけど、本日の生放送で何かしら教えていただける感じなんですかね。18日4時までの期間中1日ログインで100ジュエルとプラチケ100枚プレゼント。100かー、あ、いやなんでもございません。いただけるだけでもありがたいと思ってますよ。でも100かー、よく見たらゼロが1個多くついてたりとかしませんかね。しませんよねー。そして16日からは新イベントもスタート。3周年記念ワンダーナイトパレード開催。3周年のイベントは〇〇パレードで統一なんですかね。育成上限に関しては七英雄襲来の制圧戦と変わらないみたいですな。イベント交換所で SS 複合具のワンダーキャップやドラゴンパニック入場券などと交換可能。どうでもいいですが、ドラゴンパニックっていうカードゲームがあるみたいですな。こちらとは全く関係ないですが、これはこれで興味あります。もしご存知な方がいらっしゃいましたら、どんな感じか教えてください。イベントの開催期間は12月27日4時までとのこと。で、ドラゴンパニックについてのお話、ワンダーナイトパレードで獲得できる入場券を使ってクエストに参加できるみたいです。今回のお相手はドラゴンルーラーさんですかね。最近ご無沙汰ですな。こちらはスコアバトルのようですな。与えたダメージ量に応じて、ミッションで最大ゴルピ200枚などを、ゲット可能です。リアム君がいたら一瞬で、ミッション達成できるレベルに、設定されてるのか？それともリアム君ありきでミッションの、難度が設定されてるのか？これがわからない。そして、初回クリアで3周年記念ワンダートロフィーが、確定ドロップ、例のジュエル山分けキャンペーンに、
参加するのに必要なアイテムとなってるようです。こちらの開催期間も12月27日4時までとのこと。そして新たな育成ボーナスキャンペーンも開催ということで、今回はサガスカとアンサガのキャラが育成ボーナス対象です。あとは熱雷のスキルを持つキャラと、おそらく現在開催中のガチャのピックアップキャラが対象でしょうな。アンサガも12月19日が発売日なんで、それに合わせてということみたいですが、なぜ GB サガのキャラは対象じゃないのか、これがわからない。アビリティ付与期間は27日4時までとなっております。私事で大変恐縮でございますが、実は本日プラガチャでストルムイクネンをゲットしたところですので、この機会にがっつり育成したいと思っております。一体どこで使ったらいいねんってキャラでしたが、現登場のオノクエで大変大活躍のようですな。実装時別に欲しくないねんって思ってましたが、まさかここに来て欲しくなるとは思いませんでした。頑張って育成してありにリベンジするねん。いきなり話が脱線してもうて申し訳ないねん。続きまして19日から始まるキャンペーンについて、アンサガ発売日記念ログインボーナスということで、期間中1日ログインでルビー、イスカンダール、ベント、ローラ、キャッシュの専用ゴルピを20枚プレゼント。もはや語るまい。で、20日から1週間、裏道場の証と交換所の交換上限2倍キャンペーンです。とまあ今回のお知らせはこんな感じですな。イベントの追加のみでガチャの追加はなし。とりあえずホッとしている自分がいます。もしかしたらメンテ終わりにアーシャ編が実装されるのではないか?とヒヤヒヤしておりましたが、この感じですとアーニャが実装されるのは21日のガチャですかね。それか21日のガチャは普通にクリスマスガチャで、アーニャは次のメイン追加と同時に実装になるんでしょうかね。開幕検討がつきませんが、とりあえず21日が楽しみですな。とりあえず明日からのイベントを頑張って参りましょう。明日からの新イベントに全力集中じゃと言いたいところなんですが、まだ制圧戦の巻物回収が終わってないんですよね。今回の制圧戦は交換報酬のハードルがかなり高めに設定されておりまして、最後は光の世紀3000個で1個交換となかなか骨の折れる作業となっております。ザコマスよりもボスマスの方がドロップ量が多く設定されてますので、時間がねえよという方はボスマスを周回してできる限り回収しておきませう。制圧戦の期間は21日4時までと短めなのでご注意を。貴重なアイテムなのでできれば全回収しておきたいところですな。以上、3周年キャンペーン第2弾続報のお知らせ確認雑談動画でございました。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。では。